さあサッカーファンの皆様お待たせをいたしました。いよいよサッカー J2 がですね、今週末日曜日25日に開幕します。はい、そこで開幕を目前に控えた栃木 SC 横山英二監督と広瀬浩二キャプテンにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いよいよあと1週間ということになってキャップが終わって今もう最終調整ということになりました。監督今の心境いかがですか？そうですね、いよいよだなと、まあ、ワクワクしてます。後ほど仕上がりの方を伺いたいと思いますが、はい、キャプテン、はい、J2 に戻ってきましたよ、いよいよ。そうですね、もともと J1 を目指すクラブだったので、まあ、2年間 J3 で修行したということで、リスタートという新たな気持ちで、今シーズン戦いたいなと思います。はい、はい、さて開幕戦に向けて栃木 SC なんですが、おととい昨日とトレーニングマッチを行いました。はい、さあ、群馬盛岡というふうに週末トレーニングマッチだったんですが、もう監督ある程度最終チェックという要素でしょうか？そうですね、まあ、それもありますけれども、まあ、この2試合で全員が90分ゲームをやるっていうのが一つ大きなテーマでした。はい、キャプテンにとって、はい、まあ、選手アピールどれくらいできましたでしょうか？まあ、去年から継続して、できていることが、この2試合ともできたと思うので、まあ、課題もありますけども、今のところすごい順調には来てるかなと思います。はい、今大黒選手がゴール、それからペチュニク選手も、ゴールを決めて、今年本当に、活躍また期待したいというふうに思うんですけれども、それから新加入のヘニキ選手もいますし、昨日は3対2ということで盛岡に勝ったというゲームで、実はキャンプの時から通じて監督練習試合全部勝ってますか、これで？そうですね、まあ、結果的にそういう風になったんですけれども、まあ、プレシーズンなので、はい、結果よりも、まあ、プロセスが大事かなと思っています。はい、そのプロセスの部分として今どうでしょうね、仕上がりの面であと1週間で直しておきたいこと、伸ばしておきたいこと、どんなところありますか？そうですね、まあ、いろいろありますけれども、まずはやっぱり気持ちの部分をしっかり高めて、開幕戦をとにかく取るっていう、メンタル面をしっかり、持ってもらいたいなと思ってます。はい、キャプテンいかがですか？はい、まあ、チーム内の、競争が高くなればなるほど、チーム力が上がると思うので、まあ、本当に開幕に向けて全員が出てやるっていう強い気持ちを持って、トレーニングに挑んでいきたいと思います。まあ、昨日の試合はですね、2500人、群馬戦は2500人のサポーターが、グリーンスタジアムを訪れたということで、まあ、いよいよ開幕です。2018シーズン J2、このような日程で戦いを進めていきます。前半の半分からご覧いただきましょうか。黄色い部分がホーム戦ということになるわけですけれども、監督どういうふうに、まあ、シーズン改めて42試合戦っていきますか？そうですね、まあ、本当にいわゆるカテゴリーが一つ上がって、はい、いいチームがいっぱいありますので、とにかく自分たちから向かっていくような、まあ、いい意味でのチャレンジするようなゲームをしたいと思っています。まあ、去年アクションサッカーもみんなでこう攻撃も守備もやるというようなことを掲げてらっしゃいましたけど、今年何かこういうことをやりたいっていうのはありますか？そうですね、まあ、基本的に栃木が去年まで大事にしていたことは継続しつつ、はい、プラスアルファゴール前の局面をどっちが取るかという、究極のところにこだわって戦いたいとは思っています。はい、まあ、J2 に上がるとですね、あんなチームもこんなチームもこんな選手も来る。そうなんです、トゥーリオ選手とかね、松井大輔選手も今年 J2 ですからね、森本選手とか。そうですね、はい、さて日程後半なんですけども、こちらご覧ください。はい、最終節第42節が11月17日、そうなんですとなっております。まあ、広瀬キャプテン、後半戦の戦い方というと、ここまで栃木 SC は苦しんできた部分もあったと思いますが、どういうところがポイントになりますか？はい、そうです、まあ、夏場以降、少し失速するっていうのはずっと言われてきてたんですけども、まあ、この2年間でそこはある程度修正できたと思いますし、まあ、何より1年間通じて、チームは成長してきたところを、シーズン終盤戦にその力をしっかり発揮できたらいいなと思います。はい、3年ぶりの J2 ということで、まあ、大きな補強もしまして14人新加入選手が入ってきたんですけれども、監督、補強理想通りできましたでしょうか？そうですね、まあ、昨年からの継続選手が多く残ってくれた
のにプラスして、はい、あの本当にこう実力と実績のある選手が入ってくれたと思っています、まあ、その中でもフォワードで先ほど VTR に出てきた大黒選手で中盤でヘニキ選手それからディフェンスの面でも西川選手、うん、あの背骨の部分がかなりこう強くなった印象がするんですがいかがでしょう。そうですね、僕もそのいうふうに思っていて、あの本当にこう実力のある選手なのでもうすぐチームに溶け込んでもう今本当にもうチームにプラスアルファの力をもたらしてくれていると思っています、あとセットプレーどうですか。そうですね、セットプレーも昨年ストロングにしてたんですけど、はい、今年もさらにこう強い選手いわゆるヘディングの強い選手も多くいますので、そこをまた生かしていきたいなと思っています、相手強いチームばっかりですからそこ大事になってきますけどね、見どころです ね。そして広瀬キャプテン、まあ、5年目のキャプテンということになるわけですけども、はい、今年のチームの特徴と魅力はキャプテンの目から見てどこでしょうか。まあ、横山監督も言われた通り、この2年間やってきたベースがしっかり、浸透したチームの中に大きな力を持った、新加入選手が入ってきてくれたので、まあ、本当にスムーズに、栃木 FC のベースとなることをやってくれてますし、まあ、今まで栃木 FC が築き上げてきたことをプラスに、新しいレベルアップした栃木 FC を見せれるんじゃないかなと思います、はい、広瀬選手個人的な面でいうとあと10試合出場するとJリーグ通算400試合出場、はい、そう、まあ、でも僕の目標としてやっぱり J1 でプレーしたことがないので、はい、やっぱり J1 でプレーしたいですし、その400試合というよりかは、まあ、自分の目標である J1 でプレーするために、今年1年もしっかり、栃木 FC で活躍したいなと思います、5年目のキャプテンというのはいかがですか。いや、まあ、キャプテンっていうのが、まあ、言われ慣れた自分もいるんですけども、まだまだ確固としたキャプテン像が、確立されてないですし、みんなに助けられながらやってます、いじれる新加入選手います。そうですね、まあ、若手のやつは大体いじるんですけども、なかなか、着物座ったやつが多くて、まあ、でも今年のおすすめは、まあ、新加入選手じゃないんですけども、まあ、和田選手は、まあ、トークの方がすごい冴えてくると思うので、さまざまな場面での活躍が期待されると思います、ね、和田選手去年、ね、11試合出て、ね、花開きましたし、またスタジオでも、ね、お話聞けるといいです ね、はい、さあ開幕がですねいよいよ今週末日曜日ということになるわけですけれども、はい、改めて日程ご紹介しておきましょう。明治安田生命 J2 リーグ第1節栃木 SC 対大分トリニータ戦は栃木県グリーンスタジアムで今度の日曜日25日午後2時キックオフです。またこの開幕戦なんですが J2 昇格サンクスワンコインと題して B 自由席とゴール裏チケットが大人の方は500円、小中高校生が100円となっています。すごいですね、非常にお得となっております、はい、ぜひスタジアムでご覧いただければと思います、はい、どうしても行けないという方は栃木テレビで中継録画がありますのでご覧いただければと思います。先週プレスカンファレンスがありまして、うん、大分のですね、片野坂監督に聞いてまいりました、はい、大分はですねバランスを重点にして即戦力を補強してつないで攻撃をしていくサッカーをしたい、ただ後藤キャプテンも言っていたんですが栃木には一昨年 J3 で対戦した時に1回も勝てていない、アウェーで難しい戦いになると思うという話をしておりました。監督、大分の印象ってどうですか。そうですね、1年先に J2 に昇格して、昨年本当にいい戦いをしたチームですので、まあ、間違いなく強い相手だと思ってます、どう戦いましょう。そうですね、やっぱり自分たちから向かっていくような試合をしっかりしたいと思っています、はい、さあ楽しみにしたいと思いますけれども、日曜日午後2時からですからね、開けといてくださいね。では監督から先にまずテレビの前の皆さんに今シーズンそして開幕戦に向けての意気込みをお願いしましょう。はい、ホームで開幕戦を迎えられることを嬉しく思っています。ぜひ多くの方に来ていただいてまた一緒に戦ってください。よろしくお願いします。はい、そしてキャプテンが年末に出なった時に楽しい年末が過ごせますね、うん、我々は楽しい年末を過ごしました。ありがとうございます。さあまたリスタートしましょう、はい、ではキャプテンからメッセージお願いします。はい、25日グリーンスタジアムで開幕戦を迎えます。この2年間 J3 での2年間は本当にサポーターの皆さんに支えてもらいました。まずは、ここ数年勝ててない開幕戦を白星で飾ることが、一つ目の恩返しだと思います。ぜひグリーンスタジアムで、勝ち点3を上げて県民歌を歌い大声で歌い宇都宮駅まで
歌を響かせましょう。応援よろしくお願いします。はい、ですから皆さん、あの1万人ぜひそうですね、行きましょうよ。達成したいですね。あの天気も良さそうですので、はい、ぜひ、グリーンスタジアムでリスタートする栃木 SC を応援しましょう、はい、今夜はサッカー J2 栃木 SC の横山雄二監督と広瀬浩二キャプテンにお話を伺いました。では頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございました。